どこどこ？ベッドじゃないの？おかしいな。お子さん？お金？どこで？お願いしちゃって。おいで。ベッドでねんねして。ベッドでねんねして。おこ。ほら、ベッドでねんねして。はい。自分のベッド行ってください。はい。おやすみ。ベッドでねんねして。はい、おいで。はい、おこたんのベッド。はい、おやすみ。はい、おやすみ。